今日は支笏湖のモラップキャンプ場にやってきました。めちゃくちゃ大盛況です。憧れの湖畔キャンプですが、こんな端っこに設営しています。こちらは誰もいないのでプライベート感がすごい。
今22時8分です。そろそろ寝ようと思いますが、湖の波の音がすごいです。ダダダダ、すごい荒れた海って感じ。まあ寝れそうです。おやすみなさい。